皆さん、こんにちは。レンドリ、タマコと申します。今回の動画はなんと、みんな大好き、モンスター娘。お墓やてはベタ塗りして消しゴムで形だけ整えます。木だけ質感を出したかったのでラフをコピーして上から貼り付けました。コウモリはこれまたクリストの素材です。ベンディー、月は目立つところにあるのでベタ塗り後エアブラシでグラデーションを入れます。光らせたかったのでさらに上から黄色をエアブラシで入れました。キャラの上半身を目立たせたいので周りにふわっと黒を入れて上残し透明度を下げました。あとはハイライトを入れ様子を見つつ見栄えを上げるため色調補正やグラデーションマップや素材で完成度を上げます。完成しました。今回の動画いかがでしたか。お役に立てれば嬉しいです。もしこの動画が気に入っていただけたら他の動画もチェックしてみてくださいね。グッドボタン、チャンネル登録などもよろしくお願いします。それでは、また次回の動画で、またねー。